フルスイングのニューサイズの4インチ、まあ、これの特徴は、まあ、4インチっていうサイズの中では最大限のボリュームとテールのサイズ、まあ、それによってもうアクションがとにかく大きいシャッドテールです。で、アクションの質的にはピッチの速い、まあ、強いねウォブリングアクションが特徴で、まあ、あの短い移動距離の中でもゆっくり巻いても強くね、水を教えてくれる押してくれるから、まあ、カバーの中とか、まあ、ウィードの下にいるバスに対して、まあ、しっかりとね、寄せることができて、ね、それでいてコンパクトだから、まあ、しっかりとねミスバイトさせることなく、まあ、食わせることができるっていうのが一つの特徴で、もう一つはあの浮き上がりが特にね速いシャットテールワームなんで、まあ、ノイ系でよくあるようなシャローフラットであるとか、まあ、そういったとこもね、まあ、ゆっくり巻いても浅いレンジを通すことができるから、まあ、そういったところでもすごい有効的なシャッドテールワームです。で、あとねボリュームがあるからこれ自重が約 15g あります。で、だいたい4インチクラスぐらいのねシャッドテールワームだったら、まあ、自重的にあって普通だったら 10g とか 11g ぐらいなんですけど、まあ、15g あるから、まあ、よく使うタックルでいうとミディアムヘビーぐらいのね、まあ、おかっぱりで多分皆さんよく使うタックルだと思うんですけど、まあ、そういったちょっと固めのタックルでもしっかりね円筒をして、ね、よく飛んでね、抵抗感あるから、まあ、巻き切ることができる、まあ、それがねこのワームの特徴です。フルスイング4インチのおすすめリグ、まあ、シャローをとにかくゆっくり強く巻きたいときはもうベースはノーシンカーで、まあ、同じような強さでちょっとレンジ下げて巻きたいっていうときには、まあ、0.9 とかね、まあ、2g 弱ぐらいのネイルシンカーをお腹にね、まあ、水平でできるだけ低重心に刺してやる。で、フックのサイズなんだけどこれ4インチっていう長さなんだけどボリュームがねすごいあるワームだから、まあフックサイズ40使うんだけどこれねインフィニの40、まあ、他の40と比べるとねゲーブ幅がすごい広いから、まあ、それが一番アクションの質もいいしフッキング率も間違いなく多分一番いい。で、あとはねよく使う、まあ、スコーン、まあ、これヘッドスライドにつけてるんだけど、まあ、こういったカバージグであるとかフットボールのトレーラーつけて、まあ、スイミングさせてやる、まあ、それもねもちろんベストな使い方です。た、おし、カバーから出てきた。レイダウンからね。おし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 、でかいんじゃない。おし、来い来い来い。うーでかい。でかい超でかい。よし来たー。これでけえぞー、マジかー、ほらーパンパン。フルスイング4インチ使う時のタックル、まあ、これね5インチと一緒です。グラディエーターアンチのね6フィート10インチのミディアムヘビー、まあ、バルトロっていう機種なんだけど、まあ、15g っていうしっかりとしたね自重があるから、まあ、ミディアムヘビーでも飛ばすことできるししっかり足元まで巻くことができます。で、まあ、リールに関しては、スティーズ ATW の SLP ワックスチューン、まあ、これの 6.3 対1のギア比、あんまりね 7.1 とか 8.1 とかハイギアだと余計にねちょっと早く巻き取りすぎちゃうから、まあ、ベストはノーマルギアの 6.3 対1ぐらいがおすすめです。で、最後にラインなんだけど、まあ、ベースは、フロロカーボンの14ポンド前後で、カバーを絡めて巻いたりするんであればやっぱり16ポンドぐらいあった方が多分安心感があると思います。まあ、その辺がね、この、フルスイング4インチを使う時のタックルです。まあ長さ55はないけどさ、そんなこれコンディションフレアにこれこれやばいでしょ。まあこれは笑けるなこのサイズ。はい、フルスイングの5インチってどっちかというと広い景色でゆっくりトロトロ巻いて魚を寄せて食わせるね、まあ、イメージのルアーだけど、まあ、このフルスイングの4インチに関してはシャローをゆっくり強く、ね、巻けるのが特徴 の、ね、サイズなんで、まあ、さっきみたいにカバー際をくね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 ってね力強く巻いてたらカバーの奥からこうやってねいい魚が出てくる。ね、フルスイング4インチならではの魚じゃないこれ。